ちだからって惜しむものか。はい、よもつへぐりオーレ。僕には何も残されていない。もう舞さんだけなんだ。舞さんだけは失うわけにはいかないんだ。それであんたが止められるなら喜んで死んでやる。はい、よもつへぐりスパーキング。
しくず